話を聞いたぞ、クライム。海が割れたってミドが大騒ぎしてた。みんなよく無事だったもんだ。なんとかな。エンタープライズはロズフィールド卿が？ああ、おじさんに預けてきた。ランデラ近くの港町で補修と物資の積み込みをしてもらっている。俺たちの支度が済む頃には出港できるだろう。あっちもアカシアの対策に追われてなかなか大変みたいじゃないか。人も魔物も次々とアカシアになってるらしい。おじさんも難儀していたよ。あの御仁のことだ。そう簡単にくたばらんだろうが、こちらもできる限り支援をしておく。活動資金の借りもあるしな。すまない、頼む。イエッピー、 Across the narrow。 あ、はい、ジョシュが治療を受けているはずだ。医務室へ行ってみよう。 Oh, we just have all the thing up。 おかえりなさい。こちらがあなた宛てに届いた品です。はい、どうぞ。また来てくださいね。 OK、 We have two quests。 Oh, please tell me it's just you. Yo, Clive. はい、どうぞ。 Fudge. Ah, what the? Oh, my heart. よろしく頼むぜ。 Oh, my heartね、please. You don't have anything stupid, don't you? Okay, please. My heart can take so much. Yeah, Clive. 知りたいことは? How is everybody?いつでも相手になるぞ。 Okay. Big question. There's somebody here and there's the... Oh, letter. And the dungeon area. Opa! クライブ、聞いたか? Is this about fucking Black Swan? Blacksmith? ブラックソンを連れてドラボズって。 How do I know? It's always you. あそこの近くにある鉱山のあたりでエーテルだまりが発生したらしい。村はどうなってる?今のところ被害は出てないみたいだが、すでに大量の魔物がアカシアになってるって話だ。What? 早いとこ手を打たないと村が襲われかねないぜ。なんとかしてやりたいけど、石の剣の中でもアカシアと戦える連中は限られてるからな。頼む、あんたの力を貸してくれないか。 I will think about it。 もちろんだ、放ってはおけない。助かるぜ、クライブ。ブラックソーンにはもう伝えたのか。いや、ドラボズはあいつの故郷だ。余計な心配はかけたくねえ。今はまだ黙っておいてくれ。そうか、わかった。俺は先に向かって支度しておく。現地で合流しよう。See you when I get there. Whenever that is, bro.Yeah, also I did unlockA little bit of Shiva stuff, as you can see. Mesmerize, Vine, some new toys to play with, so yeah. Not so hard to play Shiva, but nope, not yet. Oh, it's probably Jill, huh? Running solo.I guess I can go Sambarak first because it's like. Hi. Shido, お時間よろしいでしょうか? Do you have a mole? No. また何かの装置でも作る。 Bomb, really? さすが Shido, 話がお早い。今度は
御堂工房長が考案した加熱炉を製作したいと思っています。これはブラックストーン工房でも使われている鍛造用の炉に大気循環機構を組み合わせてはるかに大きい熱を Okay, calm down. 失礼しました。簡単に言えばミスリル機関とは異なる手法でこれまでにない高熱を作り出す装置なのです。ただあまりの高温に達するため従来の仕組みでは基礎となる炉が持ちません。うまく熱を制御しなくてはならないのですが、その材料がどうしても揃えられず。そこでシド、その材料の入手に協力していただけませんか？ Did, am I fighting anything or I'm just, またみんなの生活が楽になる。それで今度は何を手に入れてくればいい？ You need a weed? こちらの球体異物と呼ばれるのです。 I hate you. 空の文明の異物か。以前ミスリル機関の排熱装置を作るのにも使ったな。ええ、あのミスリルの兜と同じく異物を用いて熱を制御します。温度変化に強い異物を組み込んで炉を守るとともに熱の対流でさらに高温にするのです。球体異物のある場所はすでに調べがついているのですが、近くには動く異物もいるようで。つまり奴らを倒して球体異物を回収してくればいいんだな。はい、お察しの通りです。加熱炉に必要な球体異物はあと3つ。ロザリアのアンバー近郊に広がるロストプルームと呼ばれる遺跡群に1つ、ダルメキアにある沈黙の吐息とザンブレクの降臨閣にも1つずつあるはずです。わかった、向かってみよう。それではシド、よろしくお願いします。どうかご武運を。 Even weirder science. Okay, man. I I'm going back to my hut. That is not my hut. Hold up.モリーの焼き菓子は食べた？絶品なの。Hey, the town is under attack. 支度はできてるか？何を作る？ What the? Sure. こいつなら敵なしだ。 Can I reinforce it? No, okay. Let me check something else. I forgot about this.Ooh, okay, let me use the up and down dead deck. Nothing useful? The current gear is the strongest one? Okay. That looks cool actually. It looks like a lens more than a thingy. Hi.What? Thank you for helping me guide my mentor free from his mortal coils. Contrary to what the madding crowd believe, the weak physics are not without our limits. We cannot hope to cure every ill, mend every wound, save every life. The only medicine that will see you home safe without fail is prevention. Not that this knowledge will everStop any of you from chasing down some behemoth for his toenail. Captain Dory! Likewise, this I and the other Crossbreakers have grown concerned regarding the well-being of our captain. Despite the apparent unrest, her recent investigations have visited upon her. Lady Dory's refused of all offers of assistance. If it's not too much trouble, I would like to ask speak of our captain. Okay.ドリスに事情を聞いてみるか。サロンにいるはずだ。Is she filled with? Oh no, she's here.
I was going to say, issue filled with determination. Hi, Doggo. Hello.ドリスはどこに？シド、誰かお探しですか？ドリスを見なかったか、話があるんだ。ドリス隊長は任務中であります。今回は単独で調査に当たるとのことで少し前に出て行かれました。何の調査を？奴隷商人の調査であります。以前ノースリーチ近郊でベアラーを救助した一件から密売の手がかりをつかめたそうなのです。奴隷商人、あの時のドリスの言い方は、そいつが何者なのか知っている様子だったが、俺も様子を見に行こう。どこに向かったか教えてくれ。はい、マーサの宿を調査中のはずです。どうかお気をつけて。なぜ単独で調査に？彼女に何があったんだ？ Let me check you once again, just in case you have anything stupid appearing. Thank you. Okay, goodbye.What the hell? That Melky has so many, bro. Go to Mata's West first. How about that? Doris が奴隷商人を調査しているはずだ。探してみよう。 The Mata.クライブ、ジョイと頼みがあるんだよ。ウェイド教に野菜の種を渡したくて。イーストプールは当面の間食料の確保が問題になるだろう。もちろんうちからも支援をするつもりだけど、ゆくゆくはあの村で食料を作らないと暮らしていけない。それに移住した者の多くはベアラーだ。彼らはこれまで自分たちの力で生きるってことをしてこなかった。生きていくために自分たちで行動するってことを学ばなきゃならないからね。作物を作る喜びと食物を得るありがたさを知れば、ベアラーたちも変わっていくんじゃないかと思ってさ。そういうわけでクライブ、イーストプールまで種を届けてもらえるかい？ Yes, ma'am. あ、いいだろう。ありがとうクライブ。この袋にギサールの野菜の種が入ってる。ギサールの野菜ってチョコボの？ああ、この野菜は育ちが早いのさ。それに痩せた土地でもよく育つ。あの村で作物を作り始めるにはちょうどいいだろう。チョコボの大好物で知られてるけど、うちらが食っても美味しいんだ。ちょいと癖はあるけどね。そうだったのか。ついでに向こうで困ってることがないか、ウェイド教に話を聞いてきてもらえると助かる。私もできる限り協力するからさ。よろしく頼んだよ。ああ、わかった。 Why is there so many quests? At least the East Pool one is like easier to deal withwhat's the main objective? Dory is here. That is one of the thingy. Okay. Okay. Yeah, okay. Okay, now we need to find for Dory. That one? Akashia にやられた傷、もう大丈夫。 Oh, you? いろんなことが起こりすぎて、気持ちが追いつかないよ。今日も明日も剣を研ぐ。それが俺の仕事だよ。あるもんだけだよ。
道中お気をつけて。Anybody here? さあさあ見てきな。食うもん食って元気を出さ。マーサさんに相談するといいよ。Oh. I suppose Dr. Hammer. Oh, there you are. じゃあね、ドリス。久しぶりに会えてよかったよ。あなたもお元気で。My lady. ドリス、ここにいたんだな。シド、なぜこちらへ？お前が奴隷商人の調査をしていると聞いてな。隊長が単独行動とはどういうことだ？申し訳ありません。古い知人が手がかりをつかんでいると分かったのです。今の身分を隠し、私一人で調査をする方がうまく話を進められると思いました。知人、さっきのやつか。それで何か収穫は？はい、九段の奴隷商人の居場所が分かりました。現在バーム立教にベアラーたちを集めているようです。これから移送するつもりなのかもしれません。また話によれば、ここしばらくの密売には一部のザンブレク兵も加担しているとか。組織ぐるみで動いているとなると、ことは急を要します。私はこのまま現地へ向かいます。俺も行こう。兵士の相手は任せろ。ドリスはタイの連中を呼んで、ベアラーたちの保護を頼む。承知しました。では、後ほどバーム立教で合流しましょう。え？はい。ストップ。ペッ。ほら。No, not ペッ。リー、ウー、オーケー。Oh, thank you for being so close by.Thank you, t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 hank you. Ambroja. Oh.Which direction do I go to the beach? Dingy. Going up. Ah, you're here?確かマーサの宿でドリスが話していた。この辺りでベアラを集めるのももう潮時みたいだね。ではそろそろ本国へ戻られるのですか？当然さ、こんなところでミスミス捕まったら奴隷商人の名折れってもんだ。荷物はもうまとまってるんだろ？次の大きな仕事も待ってる。さっさとザンブレクに運んでくよ。は、直ちに。ああ、だけどその前に邪魔なネズミを始末しておこうか。Did you detect me? やれるものならやってみよう。 How do I play? Shiva, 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 Whoa, what the hell?That is not what I expected to do, but okay! How do I play this game? That is the wrong move.
Hey, so far, man. Okay, trying to figure out how to use the Shiva stuff. Hi. Ato wa kisama dake da. Yare yare. Minna kutabachimatta kai. Atashi mo yaki ga mawatta mon da. Kousan da yo. Suki ni shina. Shiro. Naruhodo. あんたが噂のシドだったのか。そりゃ、かなわないはずだ。ドリス、あんた、シドのところにいたんだね。それに、やっぱり気づいてたか。間違いならば、どんなによかったか。シド、黙っていたことをお許しください。彼女は、かつての主人、そしてこの世界で生きる術を教えてくれた人です。マスター、出てくれたからこそ。Yeah, you still look kind of young. よく覚えているね、あんな昔のことをさ。あんたはベアラーの中でもよくできた子だったよ。武芸をやらせても文字を習わせても器用に熟した。だからただの奴隷として使い捨てずにずっとそばに置いてたんだけど、ねえ、私の剣戻ってくる気はないのかい。今の私はベアラーのための剣です。もうあなたのものではない。最後にそれだけ伝えたかった。さようならご主人、あなたのことは一生忘れない。ベアラーのための剣か。Well, I'm like, why is also just a freaking 本当によくできた子だよ。Earpiece is not put together properly. What? やつはどうする？私たちは彼女を裁く身にはありません。ですから。何もしません。密売されそうになっていたベアラーを助けることができた。それで十分です。そうか、わかった。シド、ご協力ありがとうございました。今回の一件、改めて隊員にも伝えておきます。イピ、ジョブダン。手紙の件もある。コールには俺からも話しておこう。OK。Now we're not done yet! Hello? I swear to God. Why? お帰りなさい、シド。ドリス隊長からの知らせを受けました。シドが任務に加わり、密売を事前に防ぐことができたと。ベアラーたちも直に保護されてくるはずだ。それと手紙の件だが、ドリスならもう大丈夫だろう。ありがとうございます。先ほどようやく事情を知りました。俺たちが追っていた奴隷商人、まさか隊長の昔の主人だったなんて。あの奴隷商人はザンブレク兵と一緒に自首したそうです。ベアラーの扱いが悪いザンブレクでさえ密売は重罪、厳しい罰を受けるでしょう。隊長の心中が気がかりです。彼女はしっかり過去と決別していた。心配しなくていい。そうですか。ドリス隊長らしい。隊長は過去を切り捨ててでもシドと共に人が人として生きられる場所を作ろうとしている。シドのおかげで改めて覚悟を思い知りました。隊長のもとでもっと多くの命を救ってみせます。ああ、よろしく頼むぞ。Can we go back to Sandberg?
Is it Berek? No, it's not Stem Berek. It's Rosaria. There's a lot of Wormite. Really? I hate you. Why are we here? Going back. Oh, right. Whoa. Fendi. The hell are you doing? Are you like Fendi? Oh. And I can't stick down. Nice. Am I supposed to come back? How you go here, bro? Oh, and now talk about what? Poor guy, man, he's stuck in oblivion. I'm sorry, man. But was that a good thing or a bad thing? Why did I get like a sighting near the side? Was that a good thing? Bombs? Are there always bombs here? I don't. Yo. Oh dear lord, what the hell is that combo, bro? Oh wow, that ice thing lasted longer than the thingy. Right, let me call my... How do you get there? I don't think I'm supposed to be here. I'm supposed to be at this side. I'm sorry. Don't disturb me. I'm out. Peace. Okay, it's here. The fight? Oh, it's just this thing, no? Eh? Broken bug. Jeez, ow! Okay. Let me deal with this bug first. What is this? Oh my god, I wasn't prepared for that. I have no idea what I'm doing.
But this is kind of bad, actually. Oh, that was lucky as quick. Oh yeah, I totally forgot. I wasn't thinking. Okay. Oh, wrong button. Ah! Thank you, buddy pal. Is that enough for you? これだな。他の遺跡も調べてみるとしよう。Right, East Pool. Hey, buddy.Yo, wait, whoa, yo, wait. Oh, yeah, Clive, sir. 今日は何かご用でも？マーサからギサールの種の届け物だ。Yeah, garden.これはありがたい。今のイーストプールにもってこいの作物ですよ。この村もかつて小麦を育てていたようですが、すっかり荒れ果ててまして、種からの作り直しで困っていたのです。マーサが言っていた。ベアラーたちには自分の力で生きてほしいと。だからその種を使ってほしいそうだ。そんなことを。What do you mean it's not a bad idea? What? そのほとんどが保護されて間もなく移住してきています。マーサさんの言う通り、事細かな指示がなければ動いてくれません。そういう世界で生きてきたのですから、仕方ないのかもしれませんが、それに今はまだ食料も物資も全て外に頼っている状態です。ベアラーたちも自分の力で生きていくという心構えになっていないでしょう。ギサールの野菜を育てることで彼らも変わってくれるといいのですが。ウェイド卿、奴らが動き出しました。やはりこの村に向かっています。くそ、これからという時に。とにかくみんなを集めてくれ。宿場の傭兵団にも救援要請を。はい、直ちに。Need help, buddy? 何事だ。先頃イーストプール周辺の警備中にアカシアの群れを発見したのです。それ以来警戒を強めていたのですが、ついにこの村に向かってきたようですね。アカシアどもか。奴らは村を囲むように複数箇所で群れを作っています。このままではここを守りきれるかどうか。村の者全員で戦うんだ。まさかベアラーも戦いに参加させるということですか。俺も手を貸そう。だがそれでも守りきれるかわからない。戦いに不慣れなベアラーたちとはいえ、全員で戦わなければこの村そのものを失うことになるぞ。わかりました。みんなに話してみましょう。We fighting? みなさん、力を貸してください。敵はどこから現れるのかわかりません。みんなで守らなければ、イーストプールは壊滅してしまいます。
Well, we're not getting anywhere. 俺たちに何ができる。どうせアカシアをおびき寄せる罠としてベアラーを使うんだろう。そうやって最後は捨てるんだ。What else, quick, bro? ようやく自分たちの村を持てたのに。ならさっさと武器を持つんだね。Big boss is here. シドはこれまでベアラーを助けて保護してきた。それはあんたたちに居場所を作ってあげたかったからだ。だけどここをこの村を手に入れた。違うのかい？イーストプールはあんたたちの村だ。家なんだ。自分たちのものは自分たちで守る。そうやってきた。辛いことがあっても大切なものを守るために戦ってきたんだ。いつだってね。それが人というものなんだよ。なのにあんたたちはいつまでベアラーをやるつもりだい？ここが自分たちの村と思うなら、生きていたいと思うなら、自分たちで守り抜くんだ。自らの手で人として武器を持ちな。 Smack them with your pen movement. I would love to see that actually. Come on, lady. I know you're gonna do it first. Yeah. 何を？武器をください。Don't. 私はこの村で生きていきたい。Okay, good. It's a good direction. Not the other direction. Okay. 私にも戦わせてください。私に武器を。そうだ。俺たちだって戦えるんだ。そうだろう。やれるよ。やってやるさ。だってイーストプールを守るぞ。Okay, man. ありがとう、マサさん。話は後だ。みんなのためにも、私らが戦う姿を見せなきゃね。ええ。Are we doing something? Am I fighting? No. Okay. 頭数はなんとかなったか。あんたのおかげだ。私はあいつらの尻を引っ叩いただけさ。クライブ様、マーサさん、こちらの支度は整いました。作戦を教えてくれ。種火の守り手と宿場の傭兵団、そこにベアラーを加えた複数の隊を周辺に展開。全体守りを固めながらアカシアを村の中に誘導します。この村を戦場にするのか？はい。チリジリに戦っても被害が増えるだけでしょう。守りに専念することで負傷者を減らします。戦えないベアラーは伝令として指示を運び、各隊が連携してアカシアを一箇所に集めるのです。そして適時持ち場を変えながら村の中に奴らを閉じ込めます。あとは我々で一気に叩くだけ。その作戦を遂行するには誰かが指揮しなければ。ウェイド卿、あなたは後方に回り、この作戦の指揮を取ってくれ。奴らの相手は俺に任せろ。なるほど。やはりあなたこそ無鉄砲だ。来ました、アカシアです。アカシアが現れました。よし、では作戦通りに。いいな、立ち上がったベアラーたちの志を無駄にするな。この村を何としても守り抜くんだ。ロザリアの誇りを胸に。了解。クライブ様、どうかお気をつけて。ウェイド卿も。それじゃ、あたしらも行こうか。いつでも行きますぜ。
How do your voice sound familiar? Sound like Yosuke Hanamura. Oops. I want to pause. Do this. Oh my goodness. Buddy pal, no. No, this thing. Nope. Oh, come. Oh, I got it. Dragon man. Ow, punk. What the hell was. Oh, that was. That was Doggo. I'm missing everything. Jump. Ooh, what? Oof. Oh my goodness, you jump scared me. It's more like shoot rhyme first and then the thunder. And then, no, shoot rhyme, go forward to thunder. Okay. Not thunder and then rhyme. Yes, what? Dosta. Rianon Santoni. Akashia no Omonogara Wareta to Shirasaga. Mazina. Shikubamo Chikaizo. Uedokyo. Senkyoa. Tatakai wa tsuzuiti masga. Yamawa koeta yodes.あの数ならば我々だけでも対処できるかと。ならここを離れても大丈夫か。その大物は引き受けた。俺はこのままリアンノン山道へ向かう。Why me? 今日は周辺の敵を頼む。承知しました、クライブ様。どうかご無事で。So wait, where am I going? The title went a little too fast for me. Where is it?Oh, I have to walk there anyway. Are you peeps okay? 話は聞いた。宿場の方にもアカシアが現れた。Heading to the west? Is it your west? 私の west? Okay. That makes sense. At least it's not moving. Hi. Okay, buddy.I catch the goblin. Goblin this nuts! Fuck off. Oh, I thought he went off the cliff. Where is it? Where is it? Ah. Oh. Shit. Hi.Hi. What is that? Ow, I should have done that. Okay.
was it that? Come on, man. I kind of blew that. Oh, that was lucky as hell. Okay. The blue one is the thing, right? Ooh. Yatta ka. East pool ni modoro. Thanks. Everyone okay? Akashia no Omono. Yes. Taosta. Arigato gozaimas. Kuraibusama. Kochiramo, Shuhen no Akashia o Semet Shimasta. Nice. Hikizuki, Kekai wa Tzukete Masga. Imano Tokoro, Akashia wa Mitskate Masa. Too quiet. One Monday Nideshow. Nantoka Nataka. Yokata. イーストプールを守り抜くことができて、みんな本当にありがとう。何を言われるのです、ウェイド様。私たちが戦えたのはあなた方のまっすぐな姿を見せられたから。ウェイド様たちのおかげで守り抜くことができたのです。スイッチドゥーンプリクイカー。明かりが灯ったように感じます、ウェイド様。申し訳ありません、あなた方に何もかも押し付けようとして。これからは俺たちにも協力させてください。自分たちのものを自分たちで守るために、このイーストプールを、みんなの村を一緒に守るために。ええ、もちろんです。共に頑張りましょう。ここは私たちの村だ。これからもよろしくお願いしますよ、皆さん。ありがとう、ウェイド様。よし、村の整備を始めよう。そうだね、みんなで頑張ろう。Ooh, this kind of looks better, actually. Or maybe just the angle. 随分と頼もしくなったな、クライブ様。私は思うのです。ベアラーたちが自分の力で立ち上がる姿、これこそエルウィン様が見たかったものだったのかもしれないと。そう思うよ。私はこれからもここで彼らと共に生きていきます。このイーストプールに生きる者として。同じ志を抱いて。イスプーリエンです。ようやく新しい村って感じになったじゃないか。おめでとう、ウェイド教。I'm not sure which one is better, to be honest with you. 私も宿場をほったらかしにできないね。そろそろ帰ることにするよ。マーサさん、本当にありがとう。うちの宿場とこの村、これからも助け合っていこう。ウェイド教、改めて。よろしく頼む。はい、こちらこそ。そうだ、クライブ、あんたは後で宿場に寄ってくれるかい。届け物の礼がまだだったからさ。わかった。You go down what? Is that? そうだ、クライブ様、覚えていますか、スティルウィンドシッチの任務のこと。あ、いや。
あなたにお供し、蛮族の調査に出向いたあの任務です。もちろんだ。あの時、クライブ様は強大なモルボルを相手に臆することなく立ち向かわれた。その姿に本当に心が躍りました。そして決意したのです。いつかあなたのような立派な騎士になると。あなたへの憧れは今も変わりません。ですが、これからはこの地を守る王者としてあなたを追い続けようと思います。そうか、あなたはずっとロザリアの騎士なんだな。ウェイド卿、イーストプールを、ロザリアを頼む。ええ、任せてください。クライブ様、さまざまなお力添えをありがとうございました。オッケー、またな。またー。待ってたよ、クライブ。今回は本当に助かった。届け物どころかアカシア退治までやらせちまって。当然のことをしたまでだ。ならここまでしてもらった分の礼をするのも当然だ。さあ、受け取っておくれ。What? ありがとう、いただくよ。イーストプールは新たな村として歩み始めた。これからはきっと彼らも自分の力で生きていける。ああ、マーサのおかげだ。ベアラーが自分たちで考えて自分たちで動く。うちの宿場やあんたの隠れ家と同じさ。私らにとってみればこれもまた当然のことだろう。それにしても、ああやってベアラーが立ち上がる姿を見てるとシドとの出会いを思い出すよ。まったく最悪な出会いだったってのに。興味深いな、聞かせてくれないか。私はシドに会う前からベアラーを保護してた。一人でできる些細なもんだったけど、そんなある日、あいつが乗り込んできたんだよ。この宿がベアラーの密売場所になってるだなんて因縁をつけてきやがってさ。まあこそこそとベアラーをかくまう宿なんざ、はために怪しく見えるのも仕方ない。いろいろあって誤解は解けたんだけど、シドは最後にこう言った。かくまってるだけじゃベアラーは自立しないって。だけど私も私で信念を持ってベアラーをかくまっていたからね。ムキになっちまって後先考えずに突っかかったよ。そしたら宿場中に響くほどの大喧嘩。でもそんな態度が気に入られちまったのかね。そうこうしてるうちに私もシドの思いに共感して互いに協力し合うようになったんだ。あんたたちらしいよ。シドは自分の力でベアラーの不遇を変えようとした。かつてのエルウィン様もベアラーに対する意識を変えようと尽力なされてた。どちらも強い意志だったろう。だが意志の強さは時として自らに壁を作る。あ、yes, indeed. それが大きくなるほどことを成就させることも難しくなっていく。それでも俺たちはその意志を継いだ。そうさ、志半ばで倒れたとしても思いを継いでくれる人がきっといる。だからクライブ、安心して進んでいいんだ。まっすぐまっすぐ進んでおき。やってみるさ。さてと、信念を貫くにも意志を継ぐにも何かをなすには腹が減る。まずは今日村を守ってくれたみんなにうまい飯でも振る舞ってあげなきゃ。そうしてくれ。No? Okay.
What the hell? Hi, Dogo. Wow.Who is that? Is that, Isabel? The only name I can remember from here. And the other lady. It's the other lady. Or is it the dame? No, it's the dame. Crybe.一体どうしたら、ノースリーチが分裂してしまうかもしれない。何があったんだ。実は先日、この町にオビトの賢人が戻ってきたわ。オビトの賢人？で、ザンブレクの祭りごとを取り仕切る御賢人の長だった人よ。その名の通り、首都の姿勢を任されていたから、みんな今もオリフレム公って呼んでいるけど。その彼がどうかしたのか。オリフレム公がお触れを出したの。このノースリーチをザンブレクの新たな拠点にするって。彼は町の住民から財産を徴収。それを礎にここを軍の中枢にしようとしている。なんだって。私たちが話しに行ってもまともに取り合ってもらえない。あんな無茶な要求。住民を追い出したがってるとしか。So you want my sword to do the talking? 以前、青く光る魔物が現れた時は、フィリップがうまくまとめてくれていただろう。オリフレム港についているよね。もともと軍の上層部を失っていた彼らが、指導者に従うのは理解できる。だけど、お触れに納得のいかない住民は、そんな兵士たちを敵視するようになった。いくら兵士がまとまったところで住民と敵対してしまっては意味がないわ。このままじゃ壁の内側と外側のひがみ合いどころか住民と兵士の争いになってしまいそうで。そんなことが。そうだ、もしかしたらクライブの話なら聞いてくれるかもしれない。あなたは青く光る魔物を倒して兵士たちからも信頼されている。そんな相手の意見なら彼も無下にはできないはずよ。クライブ、オリフレム公と話し合ってもらえないかしら。Let's see what we can do. 俺でよければ力を貸そう。よかった。If not, you can just bomb him. クライブ、まずはオリフレム公に会う必要があるな。彼は今どこに。訓練所にいると思うわ。わかった。行ってこよう。Under new management? Who do you think you are? 御賢人の一人、オリフレム公か。話ができるといいが。何が現れても兵隊さんがこの町を守ってくれるんですって。でも。おい、止まれ。なんだ、マダムのところの用心棒じゃないか。今日はどうしたんだい。オリフレム公がここにいると聞いた。彼に会わせてくれないか。今は住民を通すなと言われてるけど、きっとあんたなら問題ないだろう。この前町を助けてくれた恩人だ。少し待ってくれ。 Just right there.そうか。先日この町を救ってくれた腕利きの傭兵とは貴様だったか。改めて礼を言うぞ。それで私に何か用でも。この町をザンブレクの新たな拠点にするそうだな。ああ、そのことかね。よその者に話すことでもないのだが、
貴様も町の行く末が心配なのだろう。だが今後のことは我々に任せておけばよい。このノースリーチからザンブレクは再建されるのだ。再建だって？この町は被害も少なく軍の設備もある。まさに再建のための拠点にふさわしい。ザンブレクはオリフレムに続いて自治領をも失った。コートとしての機能は今や皆無と言ってよい。そこでこの町を新たな拠点とし、ほど近いノルバーントリデを要塞とする。この一帯に堅牢な城塞都市を築くつもりだ。我々がこの町を守る。話に聞く青く光る魔物とてもはや敵ではなかろう。あの魔物は危険だ。いつ襲われるかもわからない。あんたは住民の財産を徴収しようとしているそうだが、そんなことはやめて彼らと協力して対処に当たるべきだ。民というのは誰かが導いてやらねば動けんよ。すなわち国を立て直すために優先すべきはその中枢。何よりも先に行政を整備せねば。彼らの財産はそのために使わせてもらう。何も搾取するばかりではない。国に使えるなら給金を出すとも伝えた。それなのに私が無茶な要求をして追い出したがっていると住民を扇動する輩もいるようだが。この町は彼らのものだぞ。その通りです。はい、ザンブレクの再建が大切なのはわかります。ですがまずは民を第一に考えるべきでは。サビーヌ、祭りごとには口を出すなと。はい、サビーヌ。お父様のやり方はただ彼らの反発を生んでいるだけです。国を立て直さずして何が民か。また民をないがしろに。そのような愚行、神がお望みになられると。お前に何がわかる。出直すとしよう。just 反発か。当の住民たちがオリフレム校のやり方をどう思っているかも気になるな。Are we gonna start a revolution right here, right now? いいかもしれない。Emerge. まずは壁の外側か。よかった。意識が戻ったみたいね。Where?You're outside, what? Okay, controller's being weird.街が慌ただしくなっているようだが。ええ、オリフレム校が戻ってからは不満だらけ。好き勝手しすぎなのよ。ノースリーチにはマダムがいる。オリフレムや自治領とは違うんだから。彼女を随分と信頼しているな。マダムはこの町のことを考えてくれているもの。あの人はノースリーチの長みたいなものよ。そうだ。あら、しっかり冷えた魚はない。チョコボマン、you have any chocobo related problems?Oops. 少しいいか。オリフレム校のことを聞きたくてな。まったく、とんでもない話だぜ。俺たちはずっとこの町で暮らして、これまで何とかやってきたんだ。いくら国の偉い人だからって、ここを好きにしていい理由にはならないだろう。俺はあんな人に従うつもりなんてないね。最後まで抵抗してやるつもりさ。He's angry.He's angry. Okay, go back to your chocobo, man. I think it calms you down. Oh, yeah. Nani ka go iri yo. Kikitai koto ga aru. Oriflame Kou ni tsuite, anta wa dou omotte run da? Sono hanashi kai. Shounin tachi wa minna koagatte ru yo.
どうせ今度も真っ先に追い出されるのは壁の外側にいる俺たちだろうってさ。ああいったお偉方が勝手してたせいで俺たちはこんな目に遭ってるんだからな。マダムがお偉方から守ってくれるって言うんなら喜んで支援するんだけどね。こんなところか。次は壁の内側でも聞いてみよう。恐ろしい魔物が出たんだろ。オッケー。フィリップのおかげでようやく目が覚めた。俺も剣を取って。あれ、ユーフィン。一つ聞かせてくれ。オリフレム校のやり方についてどう思ってる？抵抗はあるよ。でもな、よそはどこも荒れてるそうじゃないか。みんなが救われるのが一番だけど、なかなか全部はうまくいかないもんだ。だったら、オリフレム校が言うように、まずは国を立て直すべきじゃないかってね。そのために町を去れって言うなら、きっと仕方がないことなのさ。Who's that? Who is that? Go upstairs. Okay. How do you feel? Oi, Anta. Yes. さっきオリフレム校と何か話してたな。 Yes. 住民たちと協力できないか申し出ていた。彼にその気はないようだが、あんたはどうするつもりだ？もちろん、オリフレム校に従うさ。ここの住民やマダムには恩義もあるけど、俺にも家族がいるからさ。国や町よりも、まず家族を守らなきゃいけない。そのためなら、たとえ誰に恨まれようと、しがみついてやるよ。Who's this one? 町で噂を耳にしたんだが、オリフレム校はここを軍の拠点にするらしいな。あんたは彼の考えに従うのか？当然そのつもりだ。俺たちはザンブルク兵。彼に従わない理由はない。それにオリフレム校のお考えは公国を再建するためのもの。住民たちには悪いが、時が来たら分かってくれるだろう。そういえば、フィリップはどうしているだろう。Where is he? Controller is going everywhere. またそのようなくだらぬことを。フィリップ。Who is that flying out there?Are you Philip? Oh no. Yo, what the hell is that? ここにいたのか、フィリップ。あんたは確かクライブとか言ったな。前日は助かったぜ。俺もちょうど例の魔物の偵察から戻ってきたところさ。それで何の用だ？オリフレム校のことを聞きたい。お前も彼のやり方に従うつもりなのか？正直に言えば悩んでるよ。ザンブレクの兵士としてはあの人に従うのが真っ当なんだろうけど。フィリップ、お前は以前ここはマダムあっての町だと言っていた。ああ、今もそう思ってる。悩むくらいならその気持ちに素直になればいい。そうだな、その通りだ。決めたよ。俺は俺の信念を通す。守りたいものを守るのに形なんて関係なかった。すまないクライブ、ちょっと用事ができた。また後で会おう。Did we do it? 状況は大体つかめた。
一度イサベルへ報告に戻るとしよう。Did we do it? I was a little confused in the end there. It was kind of quick turnaround. 戻ったのね。オリフレムコートの話はどうだったかしら。ああ、実は。Are we gonna have a cutscene-ish? No? ザンブレクの再建。この一帯を城塞都市にするだなんて。青く光る魔物の脅威もある。強固な都市を作ることには賛同するわ。だけど、ここの住民をないがしろにするのは話が別。再建を願えばこそ、住民と協力できれば、より良い町にできるでしょうに。彼は国や行政があってこその民と考えている。そもそも協力関係が成り立つとは思ってないのだろう。町の様子も見てきたが、住民たちはあんたを慕う者が多いようだ。一方で兵士たちはオリフレム校に従っている。それぞれ意志は固いように見えた。やっぱり兵士だって自分たちの国を立て直せるとなればそう思うのは当然だもの。住民と兵士、町の分裂は避けられないのかしら。No. そうなったら、なった時だ。Hey. お前、その姿は。ああ、ザンブレク軍をやめてきた。連中ごちゃごちゃうるさいから、殉職扱いにしてもらったよ。フィリップ、どうして？俺は、あなたにつくと決めたんだ。夜の女王。でもそれはオリフレム校のやり方に嫌気がさしたからじゃないぜ。ノースリーチのためさ。青く光る魔物の脅威は去っていない。こうしている間にもまた現れるかもしれない。奴らが町を襲ってきたらみんなの命が危ないからな。だったらまずは町を守らないと。マダム、俺たちならできるはずだ。クライブ、あんたと話して覚悟を決めた。俺は、俺が今できることをする。もしもの時には俺も力になろう。今できること。私は町が分裂するということを恐れすぎていたのかもしれない。そうね、今は町を守りましょう。ありがとう、フィリップ。大事なことを気づかせてくれて。いいってことさ。さて、町周辺の警備を始めたいんだが、夜の帳の連中と相談しても構わないか？ええ、お願い。任せてくれ、マダム。 So is there gonna be a part 2 of this or what? ありがとう、クライブ。あなたやフィリップがいてくれるだけでも心強いわ。私も今できることをしながらオリフレム校との話し合いも続けてみる。何かあったら報告するわね。その時はまたよろしく、クライブ。ああ、いつでも言ってくれ。I feel like this has to be a part 2. There's no way it's a part 1. Hey, there's no way it's just one. It has to be a part 2. Part 2? No? Okay. Whoa, where is that? Oh wait, so I think I should top up my... I top up my potions. Hi. What Wow. はい、どうぞ。ちょうどだね。ありがとうね。オッケー。Do the quest. Okay. 開けろ。Bye, Gil.
A raptor? Haven't seen that one before. Falling boobs. I see you. Let's oh right. Spoken book. Wrong button. Get out. Hey. これで2つ。次で最後か。Oh, next is Domekia. What is here anyway? That chest anywhere? Oh. Speak of the devil. Pop. Black blood. Where is that? Oh, it's a foliage. Okay. I guess that's it. Right? Okay. Oh God.